自分はバッティングはあんまり得意ではなかったんですけど、うん、やっぱそこをやっぱ一生懸命取り組んで、うん、その得意なその守備というよりは、うん、その苦手なバッティングを良くしようと思って努力したっていうのは選手時代に経験がありますから、うん、そこに関しては打てない人の気持ちがちょっとやっぱり分かった。そっちの方ね。いや自分たちはバッティングあまり上手じゃなかったとこから努力した、うん、分からないことがあの分からないかったりするんで、うんうん、これできて当たり前でしょっていう目が入ってしまうと、そうそうそう、できない子のその能力をすくい上げることはなかなかできないんで。なるほどね。無意識下にやれてる、そこにこう意識を植え付けるほど難しいものはないので、うん、無意識でできちゃうことに対してあの説明しろって言われるのが結構大変なので、そういうことだよね、はい、勝手にできてたことがね、はい、だから得意なのを教えるよりも、うん、苦手だったことを教える、まあ、いや苦手だったことできなかったこと、自分が苦労したことを、そうですね、その気持ちが分かるから、はい、苦労していろんな引き出しを持ってるわけじゃん。